こんにちは。チベットテレビのテストもです。チベットディスウィークでは、チベットやダライラマ法王、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法王は中国における大規模自然災害の犠牲者に祈りを捧げました。ダライラマ法王はラムドンモデル高等学校の創立50周年記念式典に出席されました。チベット亡命議会の戦略会議がデリーで始まりました。オルジンドーマー大臣は臨時の展示会であるマッピングチベットを開催しました。ダライラマ法日本代表部事務所が3ヶ月間のチベット語講座を開始しました。バワケサンギャツセン代表が3回目のゲルクハ・ムラムチムに出席しました。今月10日、ダライラマ法王は世界各地、特に中国で発生している一連の大規模な自然災害に対し懸念を表明されました。法王は多くの人命が失われ、財産や地域の生態系に大きな被害が生じていることに対し祈りを捧げ、救援活動のために資金援助できることを願っておられます。今週の月曜日、ダライラマ法王はラムドモデル登校学校の創立50周年記念式典に出席し、グレードサマーディベートを開催されました。法王はスピーチの中で、中国共産党が宗教を蔑み、仏教への信仰を破壊しようとしていることにもかかわらず、チベットの人々がそれに耐えてきたことを評価されました。法王はチベットの人々が仏教の教えに従い、支持し続ける決意を持っているのと同様に、ラダックからタワに至る人々も仏教とその教えに一途に信仰していると述べられました。法王はまたヒマラヤ地域全体、リリー集中洞察の実践に根ざした並んだ伝統への評価が高まっていると述べられました。これらの訓練は理性に基づく内面の変容を可能にします。法王はラムドンモデル高等学校の創立50周年を記念して学生、教師、職員に挨拶されました。8月7日から5日間にわたり、チベット亡命議会の戦略会議がデリーで開催されました。この会議には、ケンポストナムテンベル議長とドルマー・スリンティカン副議長、そして第17期チベット亡命議会の議員たちが出席しました。初日対話セッションでは、インドのチベット政策、インド議会における中国とチベットの紛争問題の提起、中印関係、チベット支援キャンペーン強化の方法などについて議論されました。初日のプログラムでは、ニューデリーの非暴力代替財団である FNVA の役員である OP 担当氏とレボン・バネルジ氏による2022年におけるインドのチベット政策リセットオブザーバーリサーチ財団の特別研究員であるマノージ・ジョーシ博士によるチベットにおける中国の2021年報告書インドの中国戦略への影響に関する講演が含まれていました。これは第17期チベット亡命議会の3回目の戦略会議であり、これまで2022年9月と11月にハリヤナとダラムサラで開催されました。8月7日、中央チベット政権情報国際関係省のノルジンドーマ大臣は、チベット博物館でマッピングチベットと題され、チベットの地図を作成した臨時展示会を開催しました。ノルジンドルマ大臣は、チベット博物館がこのイベントを企画した努力をたたえ、国際的なカテゴリーのシステムに従ってアレンジされていると述べました。
さらに大臣は地図によって文明の物語を知ることができるため、チベット人が地図の重要性を認識することがいかに重要であるかを強調しました。イベントの特別ゲストであるスリーワンギャルシャワ氏は、チベットの地図の歴史について語り、場所のアイデンティティを保持するために、チベット語での文化的及び地理的地名の収集、作成、標準化、理解にさらに力を入れることを強調しました。セリワンギャルシャワ氏は1998年からプリンストン大学図書館で地理情報システムの地図の師匠として勤務し、現在はプリンストン公共政策大学院で公共政策のための地理情報システムの講義を担当しています。チベット博物館の天神東店館長は、この展示会開催の目的を紹介し、チベットの17世紀から19世紀の地図、1904年から1918年の地図、1950年代以降の地図、そして周到ラサの地図という4つの展示会の部門について説明しました。展示会の後、スリンワンギャルシャワ氏は、チベットコンピュータリソースセンターの会場で4日間にわたり、地理情報システムのソフトと地図作成に関する研修を行いました。ダライラマ法日本代表部事務所は、毎年恒例の3ヶ月間のチベット語土曜講座を8月5日より新宿区西落合の事務所で開催しています。代表のアリア・ツァワンギャブ博士は、生徒たちを歓迎し、この講座ではチベット語だけでなく、チベットの精神文化や文明についても学ぶと述べました。生徒たちは日本、モンゴル、中国の出身です。チベット事務所台湾のバワキルサンギャンセ代表とベン・ゲシ・テンジン・ナムドル・リンポチェは、台北で行われた大祈願祭であるゲルク派のムランチムに参加し、マンダラを奉納しました。台湾ゲルク仏教協会は8月4日から6日まで3日間世界平和の祈りの祭典を開催しました。今年で3回目となる台湾での大祈願祭、台湾ゲルク派のムランチムには、チベット仏教の学校から150人、中国仏教の学校から150名の合計300人の僧侶と、さらに多くの信者が参加しました。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。